这个时间嘛是恁表现的时间。来哦，call in的电话，掌声专线给亮起来。啦啦啦啦啦啦，諦めたあなたにかけた恋眠れない苦しみが今日も責める遥か離れたあなたを忍びうつろに中空へ呼びかけるあなたは命私の命別れたく旅でも感谢红山的吴大姐，新增的李红杰，是写秋毛的你棒球的玛丽吼，玛丽姐，潭子的华英姐。憎しみも喜びも虚しくなった今ただの軽い面影が私を悩ませる遥か離れたあなたを忍びうつろに中空へ呼びかけるあなたは命私の命別れた二人でも中和的陆妈妈，桃园的口巴亚西上，谢谢。荷兰塘主的李林杰，来给珍珍。泣き濡れて諦めたあなたにかけた恋眠れない苦しみが今日も責める遥か離れたあなたを忍びうつろに中空呼びかけるあなたは命私